高速で作れるボリュームたっぷりなマフラーを編みました。今出ているダイソーの毛糸が本当に可愛いです。適当な配色でも可愛くなるので、アマリ糸の消費にもおすすめです。2本取りでジャンボかぎ針で編むとサクサク大きな作品が編めるので、とにかく何か作りたい時に早く満足できます。グラニースクエアを9個用意して適当につなげ、引き抜き編みで円取るだけで完成します。グラニースクエアを駆使して1日で編めるものにハマっています。詳しい編み方を動画に投稿してみました。ゆっくりわかりやすくできたかと思います。フリンジを切る作業は散髪気分で楽しかったので、プレゼント用にもまた作ろうと思います。